誰がいない？どこ行った？カバーいらないよ。車にしまいたいんじゃない？ヤディ。全部置いていかないと。頑張ってつけたのに。ありますよ。ハーネス持ってきた？ハーネスいらん。ハーネスいらんいらんいらん。ハーネス置いてっていいって。まだいい？ハーネスはいいな。今は大人数なんで、基本休憩のタイミング、服を脱いだり着たり、アイゼンつける外す、そういうのは全部半単位でやってください。雪山はじっとしてるとそれだけで危ないんで、人を待たせない。次は何をするのかとか、1箇所で1人がアイゼンつけました、次の箇所で1人がアイゼンつけました、そんだけでロスになるので気をつけてください。トイレとかね、みんなが行く時に行く、まず一旦は赤岳高専で集合しましょうか。だいたいコースタイム2時間ぐらい。今日はちょっと長丁場になるんで、あとあまり汗をかかないぐらいのペースでやりましょう。はい、行きましょう。はい。お願いします。大丈夫。今のうちに。みんなだって先人が今行くから。まだ今ちょうどいいからすぐ暑くなると思うけど。すぐ暑くなるねこの。うん。今回ロープがもう一人で3人になる。はい。山の上の方がすごい綺麗。本当だね。ね。青空だ。こんにちは。ありがとうございます。あ、みんないたんだ。あ、前のチームがいた。これも前ですか。すげえ。すごいな、これ写真撮りたい。うわ。すごいな。イエイイエイ。そこでシェル来てください。なんか山頂までは風ないって言ってた。来たね。
あ、着いた。持たないのか長時間、寒くて。映ってるよ。動画だけどね。だけど地蔵の最初鎖場とナイフリッジが